はい。おはようございます。おはようございます。寒いですね。寒いね。はい。はい、ミサトスイッチファームのコニタンです。はい、ともちゃんです。はい。はい、今、餌小屋というかなんだ。飼料庫。はい、にいますけれども。今日は何を作るんでしょうか。はい、ダチョウのヒナのスターター、餌を作ります。スターターって何ですか。スターターは、ダチョウのヒナがパッカーンってなるじゃないですか。はいはいはい。で、1ヶ月ぐらいまでは、本当に餌付けっていう最初の餌を食べるんですけど、その後、1ヶ月目から、3ヶ月ぐらいまでかな、の間の餌。はいはいはい。です。じゃあ、あれかな ?29 に生まれたヒナたちが食べる餌を作るということ。そうですね。はい。作りましょう。やっていこう。はい。愉快だ。もしかしたら乗ってるかもしれない。はい、なんかレシピもあるそうで。レシピは、あ、油が。あれ？ここじゃないな。絶対乗ってるよ。いや、いい歌ですよね。これね、よく歌ってたな、店長が。はい、はい、スターターナイスアルファミール大豆リン酸カルシウムカキ殻、はい、でこれには油は入れないという。油はそうですね、入れとりあえず入れないで作ります。はい、はい、うん、やっていこう。はい、よし、私は下から準備してるね。うん。よ。はい、すごいね。何キロだこれ。200キロぐらいあるじゃないですか。380キロ。380キロ。コニタンがどんどんたくましくなっていきます。そう、一袋で20キロあるからね。うん、あと今までの手袋と違って、あ、グリップが効くから、いいですね、やりやすい。12、7、6、袋の数ですね。はい、準備終わりましたね。はい、こいつで袋をチョキチョキしていきます。なんかめちゃくちゃお祭り会場にいるみたい。わかる。なんか地元の、あ、そうそうそう、あの春先とかにやってる、そう、なんか野菜配ってそうなお祭り。なんかね、都会じゃない田舎のお祭り。そうそう、あのちょっと高い物見やぐらみたいなところに、あー、そうそう、あのひょっとこがいる。ひょっとこがお囃子してる。うん、ひょっとこがお囃子。ひょっとこと、何あれ。あ、お面かつけてる。あの、ピッコロみたいの吹いてる。うんうん。はい、今何入れてるんですか。これは大豆しらしめ油です。油。これでまたあれですね、ヒナにヒナのカロリー調整をね。そうだね、カロリー調整、
あ、脂肪分、あ、でもカロリーを上げるものだね。よし。詰めるのはやらないわけだ。やる。あれかな。台数の袋がなくなっちゃうかな。ああ。よし、じゃあ詰めていこう。はーい。地味に多いな。あ、置く場所がないぜ。そう。ああ。まあ、横も埋めていいよね。いや、あの、なんだっけな、あっち持ってっちゃうから、その辺に置いててくれれば。はい、ということで、ヒナにあげるための餌、スターター作りおしまいです。はーい。バイバーイ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。バイバーイ。